こんにちは、ボです。今回は星1最強センターバックのウェンデル選手を紹介していきます。はい、星5と比べてもかなりいい能力しています。星1だからと侮らずに見ていってください。はい、まずは登録ポジション、左サイドバックだと総合値82。はい、補正かかるとこの能力、まあ、守備ができてフィジカル面も優秀な星1。はい、CB 育成すると裏総合値87。補正かかるとこの能力、星1で守備90近くまで行くのは考えられないですね。はい、絶好調だと総合値97。守備がかなり高くて星1とは思えないですね。はい、星5の通常大学と比較していきます。はい、高さは193と190でほぼ同じ。はい、能力はドリブルパスあたりはウェンデルが勝ってますね。ヘディングは7負け。守備はウェンデル。はい、スピシンは、まあ、大工はスピードが8乗ってますが、瞬発が低い。ウェンデルはどっちもバランスよく70ある。フィジコンジャンプは大工が10以上勝ってます。はい、スキルは圧倒的に大工ですね。まあ、全体で見ると大工の方が優秀そうですが、星1でここまで張り合ってると考えると、まあ、ウェンデルもすごいですね。はい、気になった方は獲得してみてください。